さあ、討伐のお時間でございます。ラクスティ観光ツアーやっていこうかということで、今回ね、持っている武器をご覧いただいたらさ、お分かりの通りで、さあこいつを持ってしてですね、ゴキブリ退治といきましょうか。まあ、前回まではね、まあ、余裕のあったプレイをたくさんお見せしたんですけれども、まあ、武器に関してはね、もうこれだけね、なんかボコボコのね、ものを持ってたら、さすがに勝てるんじゃなかろうかっていう、まあ、淡い期待を持っているんだけど、もし無理だったらごめんなっちゃいということでございます。はい、まあ、第一戦はね、こんな感じに向かっていこうかなというふうに思っているんですが、PK! で、お伏せサビとかしていきながらね、まあ、いろいろとね、本来はね、ゆっくりとね、戦いながらね、敵のね、ところね、敵というか、まあ、ほい、来たろうのね、観察をしていきたいなぁ、なんて思ったりもしたんですけれども、まあ、ちょっとね、僕ね、まあ、プレイが下手くそだっていうことと、あとやっぱりね、なんだかんだで、もう、拾う余裕がないよね。帰り道に、すげえこじ開けた跡があんな。これ、あれなのかな、本人が開けた後なのかな、としたらすごいよね。これね。だってどう考えても、その UBCS の隊員とかがやっていくような感じではなさそうだもんね。うん。まあ、誤飲とはこのことだっていうことで、チロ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 チン、オッケー。あ、チンは別にあの、決してエロい意味のチンという意味では言ったのではないので、よろしくですね。チン。まあ、やっぱり2回連続で言うと、まあ、エロい意味に聞こえてしまうかもしれないですけど、決して私そういう意図があって、申し上げたものではありませんので、はい、そこはお許しください。ウィリアム・バーキン、これベン・ウォーレスかな、はい、なんかベン、あれ、ベン、ドル、ベン、なんとかビッチじゃなかったっけ、あれ、これ、BE ってなんだよ。ありがとう、ん、うちの会社は合衆国で一番の金持ちだからね。ベンフォード、え、あ、でも、あれはアダム・ベンフォードだもんな。BE? ん？え？テスラ。テスラの前身みたいな。で、ここでネメシスが作られていたっていうことなのかな？で、海岸。ドゥンドゥンドゥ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 ン。これね、下手に打っちゃったんで、出たプロテイン。ここにもあんなプロテイン。ね。で、いろいろとこうあったりとかするんだけど、こっちの方行って、こっちで。ここで肉片がいっぱいあるんだもんな。てか、なぜゴーグルがあるんだ。ゴーグルが存在する意味がちょっとよくわかんないね。うん。まあ、いろいろとね、ここ眩しいとか、ここの電源は切れてないんだよね。不思議な話だよね。バイオレストランです。レストランえ、おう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 、強化火薬。ここにあっても仕方がないということなんで、こっちで行きましょうか。ということで。綺麗になっちゃう。これ以上女子大生を綺麗にしてどうするんだねーって、アンブレラ。ちょっと前にね、車を売るなりっていうのがあったりもしたけどね。安く買い叩かれてる。でもさ、あれって結局どこのディーラーもやってんじゃねえのとかって思ったりするけどね。おい来てる、おい来てる、なんだ伊藤さん、私猫まんまねえっていう状態だよね。いや、すごいな。これに関してはなんだったっけ、 あいつみたい、あのリベレーションズに出てくるさ、なんか、ドラギッツだって、なんか、ね、カッチカチになってるやつ。うわー、なんかいろいろあるな。いろいろあるんだけど。で、ほんでからに、いろいろアイテムが、これは、あー、なるほどね。じゃあ、そうなるくらいだったら、こいつを上げてほしまして、で、こいつ拾って、で、こっちも、拾っておいて、合体。で、合体させて、いやー、こんだけあっちゃ勝てんでしょうよ。ねえ、もう燃やし尽くしましょうよ。おむつは消毒をしてね、で、研究記録か。なんだ。639。636なら知ってるけどな。うん。ちょっとボリュームの多い。あ、使えないな。あー、目の前にあるのになんで開かないんだ。そしてもっとおかしいのは、なんでレオン編の時はこれがオープンセサミされているの。あ、ウロボロス。これって、まさか。嘘、やった。そんな大切なものをこれ、ね、いつどうなるかもわからない娘に預けているという研究とはというのも、もう恐ろしくガバガバな状態になっているというところがあるんだけどね。はい、シェリーに届けなきゃ。そんなことをね、まあ、ケチくさいこと言わないで、こっちの方向かっていきましょう。ということで、オープン。じゃあ、お帰りもす。で、ちょっと待ってね。ここをさ、ちらっと見たら、実はみたいなね。これ、下下がると、あれない、あれ、ここの研究エリアの地図ってなかったっけ。ここはねえのか。あれ、地図違う。ラボラトリー研究所。こっちの方を見ると、なんかお魚さんとか、ああ、全部ぶち散らかされてるな。多分あれだな。
餌になっちゃったんだな。うん、何の面白みもないコメントだけど、待って、ここであれか、はい、ここなんでこんなガッシャになってんだ。これあれだよね、全部差し込んでるからレールガンでシュッバグーンって撃てるんじゃないかと思ったりもするけど、まあそんなことは気にしつつ、じゃあ戻りはしよっか。しゃあない、地図がなかった。落ちてきた、元気っつー、なんでお前が生きてるんだねー。ということで、まあ硫酸弾が弱いみたいだから硫酸ぶち込みまくってあげましょうか。差し上げましょうってことで、後ろから来て、お前は一体どうやって入ってたの。お前ピザばっか食ってさ、炭水化物と糖質のさ、あの塊ばっか食ってるからこんな状態になってるんだよね。ねえ、こんなの一発でやられてもらえないじゃん。こんな硫酸の一発でやられるくらいだったら G の研究って一体何なのくらいの状態になってるっていうねんって話だからね、本当に。まあでも多分あれだよ、今あの進化する途中だったから一体一発でね、あのなんとかなったっていう話なんだけど、うん、私の夫よ、ナウ夫だったじゃなくてナウでしょ。うん、まあでもね、あの娘、あの嫁さんじゃなくて娘に灰を植え付けるっていうところから、ウィリアムのね、まあ本能はそっちを選んだってことですね。 G は私の傑作なんだ。 G is my life! G is my life! 多分あれだよ、あのベニスのビーチでね、大会に出たらみんながフー叫んでくれるじゃん。そんな感じのやつになったのかな。さあこっちに向かって歩いて、なぜそんなビーチやらなかった、行っちゃったね。とてつもなくおばさん化してるよね、彼女に関してはね。でもどうしてもできなくて、当たり前でしょ。できなくて当たり前でしょ。こんなところでプレイをするなんて無理よ。シェリーのことをそっちの方向に走らせるな。よく一人にできたわね、地獄のような街で。まあそんなあの子のいる世界に、まあでもね、あの子のいる世界にお目覚めなすいノッペラボー。だなよくも私に発射してくれたなぁって。だから北郎のアニメとかってちょこちょこ前にやってるのよく分かんないんだけど、うん、なんかあのそのアニメがこう新しくなっていくことにつれて、猫娘だっけ、猫娘がどんどん美人化していくっていう話がなんかあって面白かったなって。お手手が生えて、私の名前はクオリティからカイリティへ。さあクロスチョップを信じてみせよう。まあ、爆裂パンチ、100年の苦しい、やめて。どうしようかな、弾いっぱいあるし、ダメよ、一発ずつ変えてみるか。うん、どうせ一発ずつ想定していかなきゃいけないもんね。やるのは私って、実はあれ、あの熟女じゃなくて、あのあなたに何おじさま好きだったのかな。え、もしかしてクレア、あなた爆発しちゃったのか。しないで、完全に息の根を止めるまでは私を信じて。そんなことが許されるかもしれない。ここで決着をつける。このくらいのね、あのスタイリッシュな女の子だったり、誰もがやっぱりみんなあのやる気やりたくなってるよね。ふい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 。で、反撃の危機は全く与えないように、余裕を持って皆さんに安心と安全のカプコンをお届けしたいと思います。うわっかーい、オッケー、はい、燃えてる。いいねに発で防備倍したい、痛い、全然安心でも安全でもない。そして火が勝手に鎮火していくという優しい仕様な。あ、バックステップ、よいしょ、燃える、あ、倒れてる、燃える、鎮火、地盤鎮火。あ、目玉に打ったらさすがにやっぱあれだな。あ、やばい、怒ってる、超怒ってる、やばいー、ぴょん、あー、やばい、やっぱあれだね、榴弾弱いのかな。おい、燃えろ、ちょっと待って、全然燃えないぞ、これ全然、ほら、わかっ、つえーな、おめえ、燃える、燃えている、あー、怒ってる、ちょっと榴弾が余ってるから、榴弾の方をちょっとな、上に突っ込んでみようか。はい、やばい、まああのあれだよね、怒り狂ってしまうと、人ってやっぱりなんか物に当たりたくなってね、人に当たるとやっぱ犯罪になっちゃうから、まあ器物損壊罪っていうのもあるけど、あ、予想以上、ちょっと待って、予想外のことが起こった。もっとなんかいろいろあるかと思ったけど、全然なかったな。待って、俺の予想ではもっとアイテムを使ってもっとギリギリの戦いをできると思ったんだけど、思いのほかやっぱ榴弾に弱かったのか、それとも硫酸なんか強すぎたのか、あれー、ちょっと待って、つまんない。いや、
ツアーガイドする人間こんなこと言っちゃダメなんだけど、つまんなかった。ちょっと待って、こんなにアイテム余ってんだけど、どうしよっかな、どうしよっかな。やっぱりじゃあ最終的にはあれかね、うん、そういうことなのかな。まあ作業用リフトが使用可能ですっていうことで、まあなんかいろいろとこうちょっと教えていただいているのはありがたいんですが、ありがたいんですが、仕方がないな。もうやられちまった。もう仕方がねえもんな。うん、アイテムパンパンやな。これじゃだってアイテム、うわー、もうなんか溶けてるし焦げてるし、かわいそうだよね。なんかもうこうなってくるとね。でも仕方ないよな。でもこれじゃアイテム拾えないし。はい、なんかごめんなさい、すいませんでした。なんか予想だにしてないくらいの状況になってしまったんだけど、まあとりあえず仕方がない。あ、ピザの食べ過ぎてお腹が痛くなっている女の子の元に、女の子かっけよ、きっと女の子だったね。はい、の元に戻っていきましょうか。あ、今回は終了にならない。急いで戻らないと。はい、まあじゃあなんかちょっと全くもって噛み応えのない戦いを皆さんにお見せしてしまったので、ちょっとこのまま、あ、でもそうか、アイテムあれだね、とりあえずこれは預けておこうか。うん、で、これも1個あれば十分だから、とりあえずこうしといて、まあ、向かっていきましょう。ふい、拾って、はい。で、こっちの方向かっていきましょう。で、まあ、親子のね、再会を喜んで祝してっていうところで、うん、まあ、そんなことは。そうはトイヤが下ろさねえぜっていう感じにしておきながら、今回のツアーガイドは終わりにしたいかなというふうに思います。まあなんかね、過呼吸起こしてで、なんか行っちゃってるっていうね、女子をお見せすることになるかと思うんですけど、まあそんなこともね言いながら、終わりに近づいている。さあ右に曲がろう。一度お邪魔しまーす。ごめんね、親子水入らずのところ邪魔しに来たよ。あれ、おめめが、おい、来たろうじゃなくなってる。大丈夫？バクチンになってる。ワクチンってこんなすぐに効くもんなのかね。よかった。ね、戦いとしては多分1分半くらいで終わったと思うんで、1分半もかかってねえかもしれない。ママを助けて。うん、っていう状態だったのにね。まあまあ、うん、まあ、あんまり細かいこと言いすぎたらね、ね、衛生教育上良くないということになってね。シェリー。シェリー、具合はどう？うん、大丈夫。今なら、愛しのエリー、フルコーラスで歌えそう。大丈夫。何の話やねんっていう状態なんですけどね。ママこそ苦しそう。まあ、ママこそ苦しそうって。そう、ママはね、別の意味で苦しいんですよ。ちょっとね、一人でね、食べきりもしないで、ピザを食べすぎちゃってね。うん、ママ大丈夫。Lサイズ一人で手をつけたらね、半分ぐらいしか食べられなかったのっていう状態だからね。はい。ということで、見ていくと、あ、よかったわ。よかった。もう、シェリーは助かる。だろう。じゃなくなるわ。よかったわね。あなたはただの猫娘よ。どんどん美人になっていくわ。回を重ねるごとにね。バイオシックスになる頃には、あなたはもう絶世の美女だから。よかったわって。でも、なんか、私、デスアイランドでは、ものすごく、チリリッとした女の子になっちゃったんでございます。っていう感じなんだよね。ママ、まあ、そんなところなんですよね。ほら、なんだっけ、デスアイランドでさ、一応クレアとかも出てきてさ、もうなんか最強の、なんかキャラたちが出てきすぎてみたいな状態になってるけど、まあとは言いながらも、娘を連れて行って、とは言いながらもさ、ねえ、ちょっとクレアがあまりにも美人じゃなくなりすぎて、うん、ちょっとタイプ、美人かどうかでいうと、おそらく美人なんだろうけど、僕あんまりタイプじゃないっていうね、いう感じになっちゃったかなって気がするんですね。まあ相変わらずクレアとね、ジェオは美しい。ママ置いていけないっていうところなんですけど、はい、置いてかないわ。まあそんなことを言いながら、はい、無事にね、クリアすることができたんで、まあ、クリアさえできれば何のこっちゃないっていうところなんで、まあどうなってるの、やっていきましょうか。はい、装置が作動したの。というわけでね、ツアーガイドすごく中途半端な感じになってしまったんですけれども、おそらく次で最後まで向かっていくことができるんではなかろうかというところでございますので、まあなんかいろいろとね、託されたということなんですけれども、そんなもんしたこっちゃないわということでね、次やっていきましょうか。あ、そっか、どうかな。いや、ね、どうせね、エンディングが長いんですよ。エンディングが長いんで、ツアーガイドもそう、お口をパックリ開けたまんま、ママにさよなら、さよなら、さよなら、もうすぐことは白い冬、ね、シェリー、という感じなんですけどね。まあそんな、ママ、完全にこの世界は夏なんだけど、まあそれは気にしちゃダメですよっていうことですね。急いで。さて、まあいろいろとね、本当はツアーガイドをね、自ら主体的にやっていこうと思うんですけど、なんだろう、うん、
ムービーが多すぎて、あまりにもあのツアーガイドをするところがないという状態で、本当に皆さん申し訳ございませんでしたということでございます。はい、まあ、そんなことは気にしなくてもね、クレアがいてくれてよかった。あら、このままよりもあなたがママになってくれた方がいいんだもん。いいわよ、私をママ、私あなたのママにしてあげるっていうところなんですけど、7歳児しか違わないということでね、これピクピクって動いたら本当のホラーだと。ピクピクって動くことはまずないので残念でしたということですね。はい、ということで、マスターティープをこれ、じゃあこのままのアイテムを持っていった状態で、じゃあこっちに行きましょうか。歩けそう、シェリー歩けそう、歩ける大丈夫ということで、せかしたくはないけど行かなきゃ、まあ、もうちょっとだけ、ね、やっていきましょう。ただあのここから、タイマーが、まだかまだだ、タイマー自体はまだかまだなんだけど、とりあえずピピッと押して、月のここ向かっていく途中でセーブポイントがあるので、そのセーブポイントまで向かうことができたら終わりましょうと。のんびり歩いてんじゃねえぞガーキー、こっち来いや、うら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 、そのリボンかわいいな、うん、かわいい女子をつけたらやっぱリボンかわいいな。さあ、自分から気にして、お前もいずれこうなるんだぜ。さあ、そんなことを言いながら、こっちに向かっていいでしょうとかね、すごいよね。もうこれあれだよね、完全にセンチネルを通すための穴をね、こうゴリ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 開けてるっていうね、あの2003年のマトリックスレボリューションで出てきた時みたいになってるんだね。なに、親切にしてくれてありがとう。あのやばい研究所のことに触れないで普通に会話してる二人って、私もあなたに会えてよかった。もうなんだろうな、でもお礼を言うつわもの大物っていう感じしかしないよね。まあそんなことを言いながら着いたということで、こっちはお見せすることができません。これ赤シロヒーローみたいなやつは、なんかあの菜の花見てもキレキレ、ウェニーウェニーで、ここいろいろとねマイクがあったりするんですけど、ここでねシャーウトとかってするとかね、シャーウトするとね、やっぱお耳が痛いってなっちゃったりするんですけど、まあそんなことは気にしないでということで、まあここでセーブポイントがあるので、一旦この辺りで終了させてくれると。これ長い廊下をねスーッとロケットランチャーが滑ってたりとかするんですけどね、はーい、まあ、スーッとロケットランチャーなんかが滑ってたりとかするね。あそこでね、ほらあそこがほらあれですよ、レオン S ケネディちゃんが戦ったりとかする場所なんですけどね、あそこの上の廊下がね、タイラとかね、あそこ超燃えてる、すでに超燃えてんだよね、ここは。はーい、じゃあちょっと待ってね、とは言いながらもいらないアイテム等々がある。のんびり引っ張るだろう、引っ張るだろう、多分ね、まずスパッスペーッと使いたいんだけどな、まあ、でもアイテムこのくらいでいいのかな。いや、これと、こっちに変えておこうかな、こっちに変えて終わっとこうかな、うん、はい、これも整理したいからね、超整理したい。はい、まあじゃあ一旦ね、でもスパークショットだけは持っとくか。そうなんでね、あれが必要になってくるからな。そうなると、もしかしたらこの破片シュルダーをなしにするっていうのも一つの手かもしれないね。まあいろいろちょっと、こちらの方で考えてみたいというふうに思います。ということで、今回の動画は以上とさせていただきます。最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。次回ラストガイドお楽しみください。ではまたお会いしましょう。バイなら。